寛大 TV。 皆さんこんにちは、寛大 TV の寛大です。やっとね、期末が終わってね、動画出せるんですけど、期末の時も頭がもうこんな風に爆発してなりましたね。もう勉強、嫌いになりました。はい、で今回するのは普通に生活していてもうかっこよくないんですよ。でもね、編集をすれば効果音というのがつけられるんですよ。その効果音を使って普通のことをかっこよくしていきたいと思います。よし、いきます。できなかった。じゃあ早速していきたいと思います。まずは人が一番する歩くことをですね、効果音をつけたいと思います。かっこよくなるのか、スタート。じゃあいろいろやっていきたいと思います。じゃあ次は後ろに見える滑り台をかっこよく滑っていきたいと思います。最後にこの鉄砲を使って、もうね、鉄砲を使えば何でもかっこよくなると思うんで、まあこれでしていきたいと思います。風強っ。はい、今ね結構編集しまったんですけど、はい、ここね、全然かっこよくないですね。なんか街破壊している怪獣が現れたみたいですね。あんまりかっこよくなりませんでしたね。今度もまたしようかな。できればしたいと思います。はい、モンストはね、このドラえもんコラボしているんで、フレンドガチャかっこよく引ってドラえもんを出したいと思います。金一つ。僕が一番さ、ストライクショット。さよなら。動画を見てくれてありがとう。チャンネル登録よろしく。Twitter もフォローよろしく。グッドボタン押してね。